スイッチボット軽10プラスを使い始めて1年。小さいけど意外と頼れるやつでした。軽10プラスは世界最小クラスのロボット掃除機。狭い部屋でもスイスイ動けるのが魅力です。このサイズでもしっかりゴミを吸ってくれる。段差もある程度 OK でアプリ操作もスムーズ。ただゴミを回収する時の音はちょっと大きめ。ビクッとする。初回マッピングはコツがいります。それでもこの1年で掃除の手間は確実に減りました。ミニマムサイズの相棒としておすすめです。